左は、旧香港上海銀行ビル。中央は、公海館。右は、旧交通銀行ビル。和平反転北ワイタンあるいはバンドは、中国、上海市中心部の港北にある、上海随一の観光エリアである。江北を西岸を走る中三島一路沿い、全長 1.1km ほどの地域を指す。 この一帯は19世紀後半から20世紀前半にかけての疎開地区であり、当時建設された西洋式高層建築が立ち並んでいる。疎開時代の行政と経済の中心であったことから、現在も館長と銀行が多いが、ジョルジョアルマーニやカルティエなどの大型機関店や、疎開時代のレトロな雰囲気を売り物にしたバーやレストランなどが建物の中に入るようになり、 おしゃれな街並みに変貌しつつある。ワイタンの建築物群は1996年に中華人民共和国の全国重点文物保護単位に指定された。ワイタンという名称は外国人の歌詞を意味する。英語名のバンドは築堤不当を意味するバンドに由来する。このバンドはもともとインドで築堤を指す言葉に由来し16世紀の はじめに英語に移入された。もともとはペルシャ語起源で人口の席を意味し、インドでも多く使われた。かつての大英帝国植民地の各地にバンドと呼ばれる堤防や不団があるが、固有名詞として単にバンドといった場合には、上海のバンドを指す。イギリス人は香港とマカオを除く中国各地のハトバをバンドと呼んだ。1890年代の ビルが立ち並ぶ前のワイタン1928年のワイタン地図ワイタンは上海の旧市街の北に位置する。はじめは英国疎開であり、1854年に英国、米国の両疎開が合同して共同疎開となった。19世紀末から20世紀前半にかけて東アジアにおける金融のハブとなったワイタンには建築ラッシュが訪れた。これらの建物は イギリス、フランス、アメリカ合衆国、ドイツ、日本、オランダ、ベルギーといった各国の銀行や、イギリスやロシアの領事館、新聞社、上海クラブや、フリーメイソンのクラブなどとして使われた。疎開時代の市政府イコール公部局も、この場所にあった。1940年代までには、中華民国で活動していた銀行のほとんどが、ワイタンに本店を置いた。 国境内戦の結果共産党が勝利したことにより、金融機関は徐々にワイタンから移転し、ホテルやクラブも閉鎖されて他の用途に転用された。川辺に点在していた植民地を象徴するような像や外国人の像は撤去された。1970年代末から1980年代初頭にかけて、 中国が市場経済を導入していく過程で、ワイタンの建築物は次第にかつての用途で使われるようになった。行政機関が地域外に移転し、代わりに入ったホテルや金融機関が営業を始めるようになった。また、この時期には台風による洪水も数回発生した。地方政府は堤防を高くすることにし、 道路より10メートル高い堤防がそびえる現在の景観が作られた。1990年代には中山寺が拡幅工事によって最大駐車線まで広がったが、かつては道路沿いに広がっていた公園用地の多くがこれによって消滅した。またこの時期にはワイタンと歩道を結んでいた渡し船もなくなった。1990年代、上海市政府は バンドが差し示す範囲を拡大させ、南側を新バンド、北側を北バンドと呼ぶようにした。植民地主義の残滓と社会主義イデオロギーとの関係を調整し、ワイタン周辺の地域の観光的な価値や地価を上昇させようと図ったのである。もっともこれらの呼び名は観光ガイドでもあまり使われていない。2008年からは、 ワイタン一体の交通の再構成が進められている。今までバンドとエガンロの合流点にそびえていた巨大な高架道路の構造物が解体され、またがエハクト橋の移転と復元工事が行われる。この復元は2009年はじめには終了する予定である。その後、現在8車線ある道路を立体化して1層4、車線の2層構造にし、かつて存在した。 公園用地を復元する。ガーデンブリッジと広北を沿いにあった公園伝統的なワイタンの範囲は南は沿安路から北は五小港にかかる大白都橋に至る一帯である。ワイタンの中心は広北公園岸の中山路沿いにある。中山寺は上海市の外周を走る環状道路であり、その名は村文にちなんでいる。 ワイタンの中心を走る中山路の西側には、ワイタンの景観を特徴付ける52棟の西洋建築が立ち並んでいる。また、中山寺の東側はかつては公園用地があった。公園用地は中山寺の拡幅によってほとんどがなくなっている。そのさらに東側は堤防である。1990年代にかさ上げされた堤防によって、ワイタンの景観は大きく変わった。 かつては多くの銅像がワイタンに点在していたが、現在唯一見られる銅像は、南京路との交差点にある珍域のものである。ワイタンの北端に近い候補公園には、アヘン戦争以来、上海での革命闘争で倒れた人々を記念する人民英雄記念碑が立っている。ワイタン1号ワイタン7号ワイタン15号ワイタン24号ワイタン27号ワイタンの建物は、 正式の呼び名以外に、住所から取った、ワイタン3号や、ワイタン10号といった呼び名も使う。疎開時代の西洋建築が並ぶワイタンワイタンの夜景。ありがとうございます。